よし、ゴム弓を持って練習開始。目指せ海中。足踏みと踏み構え、後ろ腰引き分け回、離れに斬新。足踏みと踏み構え、後ろ腰引き分け回、離れに斬新。それじゃあ最初は弓を引くまでの4つ行ってみよう。まずは足踏み八つ顔を基準に、外八文字に足踏み開き、的の中心と両足親指一直線に結び構えよう。次は胴作り、目は鼻頭に、肩と横腰足と平行、丹田意識し、ひかがみ伸ばし、元はず左の膝頭の上。正しい姿勢は弓道の基本、浮き足立たず丁寧に。鼻筋で的を二つに割る意識で目線をまっすぐ通し、瞬きせずに肘軽く張り、弓懐に構え、ゆがまえ。そのまますくい上げるよう、両拳を額よりやや上に掲げ、胸や肩に力を入れないよう、気合を足腰丹田に置こう。これが打ち起こし第一の狙い。射抜け視線の四つ替え、準備万端、きっとたどり着くの左心前尾、すませ心どこまでもまっすぐに飛べるように。足踏みと作り歪まえるだって、そうでしょう、そう、同じ春は二度と来ないから。走り出すよ、夢を超えたその先へと。レディーゴー。美しく咲き誇れ。